がいる。愛さん、おはようございます。もう衣装着てるんですか？なに、その扉を開けてはいけない。夜の条約の鬼子さんです。違う意味で怖いよ。今日は、バラ組3人揃うバータリです。さくらさんは普段着のまま、たけちゃんも登場。そしてなんといってもハイライトはこの人。おー、寄ってきた。でかいぞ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 、くわっでかいぞ、うわっでかいぞ、くっこうわー、こんなです。かわいい、怖い、わー、クレームアウト。わー、壁に隠れちゃいました。大井さん食べてます、食べてます、食べてます。大井さん食べてます。兄ちゃんは元気、今日はワンジをつけてないので身軽です。よいどん、あー、走れ走れ、走ってます。わー、行け、そこだ。あー、大井さんはたった一人離れてあんなところで食べております。みんな一生懸命芝居してるのに、オア食べてます。オア食べ、オア食べてる、食べてるぞ。オア、タケちゃんやられまくり。そしてこの人も奈落落ちたよ。お疲れ様です。そして、ヒロイさんもいました。さあ、そして今日皆さんにジャーン、ニューフェイス登場。はい、田慎二郎役の菅野芽生です。お願いします。お願いします。緊張してます。なんかさっきあのね、今日ね初めて来たんですよね。はい、いかがですか？あの、衣装だと思います。さっき超大ぽかしたんだよね。Tシャツで丸首でそう、あの丸首でやるとね、全部あの化粧とか落ちちゃうからね。これからね、気をつけるように。次やったらもう殴ってください。すいません、今お願いします。これを本番で見せんだろうか、本当に。自主練をしているじいちゃんです。もう汗だくです。青い鳥のシーンですね、これは。赤い鳥になってます。赤い鳥になってますか。スー君がダンサーに桜ワンをプレゼントしていました。その後アイスをみんなで食べています。スー君今知らんぷりしてますけども、ずっとさっき仲良く、ダンサーさんと喋っておりました。またナンパが超えてます。スー君、スー君はナンパ超えてるだけじゃなくて練習もしています。いや、練習をたくさんしてるんです。さっきのあのもういいですよ。もう僕はさくらの布教をしてただけなんです。何布教って。さくらを知らない人にさくらを勧めてたんです。偉いじゃない。それはそうですよ。素敵。それがナンパだと。でもそれその現場をですね、遠くから撮ってですね。またでもすぐすぐ男の人には布教しないじゃない。1日です。2幕の舞台稽古がジョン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 と進んでおりまして、今大神さんとさくらさんの合体攻撃のシーンの場当たりです。
私の西矢がしっかり見ております。あなたをあやめて、かっこいい。いや、そんな。かっこいいよ。